このレバーを上げるとお水が出るよ。すごい。すごいね。それからここに包丁があるね。うん。人参を切ることができるよ。うん。これはワクワクお手伝いのコンロだね。うん。鍋があるね。うん。ここを押すと中身がゆらゆら揺れるね。すごい。この夜間の火をつけると、おお、ポットのお湯が沸いて夜間の蓋が持ち上がるよ。面白い。これは何かな。あ、魚が焼けてるよ。かわいい。これはアンパンマンだね。うん。ここを押すと、お、アンパンマンの体が出てきたね。を引っ張ってみるよ。うん。お、カウボーイのかっこいいアンパンマンに変身したね。すごい。これはアンパンマンのおもちゃだね。うん。ここを押すと、お、アンパンマンが飛んでるみたいに動くね。すごい。パトロールかな。これは食パンマンのクラッカーだね。うん。お、食パンマンが出てきた。バディを回すと、あ、太鼓を叩いてるよ。はい。これはコキンちゃんのおもちゃだね。よ、パカッと開けると角と、あ、UFO に乗った体が出てきたよ。ねえ。これはアンパンマンのおもちゃだね。ウィンクしてるね。後ろは一緒に遊ぼうになってるよ。うん。ロックを外して頭を取ると、あ、絵が変わった。お、絵が変わるね。面白い。これはドキンちゃんのおもちゃだね。いないいないしてるよ。いないいない。わー、いないいない。わー、かわいいね。これはペンドンマンのおもちゃだね。動かすと、天丼マンがくるくる回るね。これは、バイキンマンのおもちゃだね。ティッシュを引っ張ると、
舌が伸びたよ。食べ薬や。この白いボタンを押すとノーズパンチが出て、カビルンルンに当たるとここからバイキンマンが出てくるんだよ。すごい。コキンちゃんやドキンちゃんに当てることもできるよ。じゃあカビルンルンに向けてやるよ。うん、惜しいねえ。もう一回やったー。やった。次ドキンちゃん。うん、当たった。やった。次はコキンちゃん。やったー。これはカレーパンマンの木のおもちゃだね。頭も動くし、手と足も動かせるね。すごい。面白い人形だね。これはコキンちゃんとバイキン赤ちゃんのおもちゃだね。ここを動かすと、コキンちゃんとバイキン赤ちゃんがあちこち動くよ。すごい。かわいいね。これは赤ちゃんマンの時計のおもちゃだね。このこちらは単身を動かせるよ、うん、こっちは長身を動かせるよ。すごい。かわいい時計だね。これはコキンちゃんの UFO のおもちゃだね。コキンちゃんを押すとカビルンルンが出てきたよ。かわいい。これは食パンマンゴーに乗った食パンマンのおもちゃだね。これは食パンマンを押すとパンが出てきたよ。すごい。これはバイキンマンのおもちゃだね。ねえ。後ろのボタンを押すと、俺様バイキンマンって言ったね。タッピングフリアの動画も見てね。バイバーイ。